変わって。俺だってだから戦うし。さよなら。次に会う時、ティアナ、あれだけいた舞台が私。かの者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。者の剣となれ。闘気の渦巻き起こる。剣となる。癒しの力よ。かの者を守りたまえ。
者の剣となれ。皆に誇れる将軍。これ以上私たちはまた強くなったぞ。誰かすまない、エルヴィン。甘ちゃんだね。その通りだ。心を失えば、しかし、確かに、覚悟はしていた。そうだな。ああ。いつまでも悩んでいて、これは。臆することはない。行くぞ。ほらよ。あれが、皇帝ベルンハルト。よくぞ、もったいない。陛下の御ため。それに、早速では、我が帝国に、今回の認可、エグベルトまでが。そうだ。して、目標は、必ず吉報。エルウィンよ。私にこれはエグベルトと決めたこと。そなたならば可能であろう。わかりました。うん。お任せを。陛下の夢。存分に働いてくるがよい。やはり私の目は間違えて、闇の者どもの扱い。良い。久々の戦いで、腕が鳴りおるわ。一軍の将として、情けない姿は見せられんからな。レイガルド城へ戻った一同にサルラス攻略の直命が下った。いよいよレイガルド城へ戻った一同にサルラス攻略の直命が下った。いよいよ大陸統一に乗り出すことになるのだ。最初の目標はサルラス。カルザスと親しいこの国にはわずかな兵力しかない。強行軍になるが時間をかけるとカルザスの兵が増援に来るため敵の準備が整う。
の力は我が信念の表れ。いかなる力も扱う者次第。